アリアです。ゆらりです。ピンクラテ TV 始まるよ。イエーイ。今日私たちが紹介するものはダーダーレゴフレンズです。イエーイ。かわいい。もう一つ目、二つ目、かわいいよ。私が持ってるのはこの色、この色、この色です。かわいすぎるね。かわいすぎ、やばい。ハート型だし、私が好きな紫、自分の好みに合わせた色とかも選べるし、いろんな使い方ができるから、早速作っていきましょう。せーの、どうぞ。じゃあ早速組み立てたいと思います。どれにする？何もな、5色あるんですよね、この色が全種類で。もう全部可愛いよね。じゃあ私ちょっとこの色、私一番ドンピシャです。めっちゃ好き、この色。これ可愛くない？うん、可愛いよ。この色使いが可愛いので可愛いします。いいね。おお、すごい、いっぱい入ってる。袋が2個、板が2枚、説明書が1冊入っています。作っていきたいと思います。可愛いな、色。このエメラルドグリーンめっちゃ好き。うん、可愛い。いいね、これ。分かりやすい説明書が、分かりやすくイラストで書いてあって、不器用な私たちでもね、ちょっちょいって割っちゃうあれ、私色違うの？あっ、間違えてしまった。おっ、もうなんかハートっぽい形が、ね。でもなんか髪が私好きなんだよね。気になってて、不器用だけどやるのが好き。なんか難しいとさ、やる気なくしちゃうとさ、なんか見た目でも難しそうだけど、やってみると全然分かりやすいみたいな。ねえ、かわいいね。夏っぽい色が。あー、かわいい。うん。お、ハート。早い。ハート。このオレンジ、美味しそう。ね、マンゴーみたいな色してる。そうそうそう。お腹空いてくるね。作るだけじゃなくて、これはね、いろんな使い方ができそうだな。そうだね。今まではレゴって言ったら、大体遊ぶものなのかなっていう。これは持ち運びができる。最高。画期的。なんか色とかさ、交換しても可愛くない？仲良しな友達で交換して、お友達の絆深めようみたいな。なんか友達とおそろうみたいな。意外とあっという間にできちゃうんだね、これ。ね。めっちゃ可愛い。おお、可愛い。私もできた。おお、可愛い。次はあれかな。作っていきます。なんかここにもさ、自分の名前のシールがあったら可愛くない？それはあり、本当にあり。あ、あとちょっとで完成する。5つ完成しました。イエーイ。かわいい。もう5つ並べたらもう可愛さが増す。うん、インスタ映え。ね、かわいい。めちゃくちゃかわいい。ピンドラ TV5 人メンバーいるので、みんなで色地にしてもせるもんね。私はイヤリングとか入れてね、使ってるんで、カバンの中でイヤリングがなんかなくしやすいから、ここに入れてカバンの中とかに持ち歩けるし。絶対なくさないからね、その中入れときます。ありがとう。で、私はあとプリ、ピンクラ TV のメンバーで撮ったプリとかをこう入れて、カバンの中に入れて持ち歩いてます。めちゃくちゃ便利です。もう他にも私はピンとかね、入れたり、外とかで、あ、もう嫌だなって思った時にこうやってパッて開けてピンって止めれるからいいね。いい。あとあれだよね、お薬入れるケースにもなるし、こんな可愛いケースからお薬がみたいな。タワーにも。あ、そうそうそう、ケースのタワーになります。机とかにこのタワー置いてたらめっちゃ可愛くない？そう。ただ横に並べてあるだけだと幅取っちゃうから、縦にスマートに置けるからいいよね。私たち今5人でお揃いで持ってるんですけど、なんとなんとなななんとピティーズの皆さんにプレゼントがあります。やばい。私たちとお揃いになれる応募方法は、ピンクラテ TV の公
のインスタグラムをフォロー、そして指定の投稿をいいね、いいねしたら応募完了です。はい、詳しくはピンクラテ TV の公式インスタグラムと概要欄をチェックしてください。よろしくお願いします。もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録よろしく。